はい、今回こちらラパンのターボ用のエンジンになります。で、前回の動画からなんですが、どうしてこの何ターボ用のやつがついてるかっていう質問が多く来たんですけど、うちはもうエンジン本体だけのテストになりますんで、本来だったらこうターボ用って言ったらこういうついて、こうタービンもついてっていう風になると思うんですが、さっきも言いましたけどエンジンのみのテストになりますので、これで 2,3 時間ずっとかけてたんで大丈夫です。ちょっと見にくいかもしれないんですけど、ターボのパイプ、オイルが通るパイプのとこですね、あそこはもう塞いじゃってます。ネジで開けれるようになってますね。またつけれるように。はい、全然つけたり外したりできるようになってます。で、買っていただいてつける際には普通のターボ用の、先ほども言いましたよ、こういうのをつけて使っていただければ問題ないです。ではエンジンかけます。どうなんですか？こちらですね、ここよく外したりするんですが、元からずっと外してるとガソリンが下にこぼれたりして、火移っちゃうと怖いんで、ここジョイントされてるんですけど、ここ簡単に外せば離れて、ここで止めたり切ったりできます。要はガソリンをこぼさないようなシステム。もうずーっとかけてるんで、もう湯気が見えると思うんですが、だいぶ温まってます。3時間、そうですね、もうずーっとかけてて、3時間半ぐらいは今かかってる状態です。全体見てもらって分かるように、もう本当エンジンだけのもうシンプルな構造になってます。もうセンサーなどもいる分だけしかつけてないですね。ダイナモセルなども必要最低限のもので、このパイプも止めちゃってます、水の通りに。ガスケット、ピストンリング、親メタル、クランクメタル、あとは、テンプレートカバーも新品の、
バルブシールも新品です。だいぶ温まってきましたね。なんでこんな最低限のものしかつけてないかっていうと、お客さん自身にちゃんと普段見えないところまで見てもらって安心して買ってもらえるようにするために、こうもう最低限のものしかつけてない。
てなかったりすると、こういうつなぎ目部分とかがこういうにじみ出てくると思うんで、それもこの動画でちゃんと確